どうも中田敦彦です。さあ今日も早速参りましょう。エクストリーム文学華麗なるギャツビー編アメリカ、どうもよろしくお願いします。さあやってまいりました。アメリカ文学なんですね。華麗なるギャツビー、別名グレートギャツビーという呼ばれ方もしている作品なんですけども、これはねもう特別な作品ですよね。というのもですね、もう私大好きなんですよ、この華麗なるギャツビー。大好きすぎて、この2013年ですかね、映画化されてるんですけども、レオナルド・ディカプリオで。その映画のシーンをですね、まんまオマージュする形で作ったのがパーフェクト・ヒューマンのミュージックビデオなんですね。実はギャツビーぶって、MV を撮ったことがあるというですね、ギャツビーフリーク、私ですけれども、この華麗なるギャツビーファン非常に多くてですね、日本を代表する作家村上春樹さんもですね、もう大好きで、もうナンバーワンと言ってもいいぐらい影響を受けたというですね、ことを言ってる華麗なるギャツビー。これどういう背景で書かれたものかと言いますと、書いたのがスコット・フィッツジェラルドというですね、アメリカの方なんですが、この時代が特別なんですよ。1925年。なんで特別か。これはですね、1920年代というもの自体がアメリカにとって特別な時代だったんですね。何か。アメリカがものすごくパワーを持ったのっていつからか。そう。第一次世界大戦後からなんですよ。それまではイギリスとかフランスとかそういうヨーロッパがね、すごい覇権を握っていた時代がありましたよね。ところがそれが第一次世界大戦でもう疲弊してしまったヨーロッパに対してまだまだ体力があるよというアメリカがドルを武器にリードしていくわけですよね。それがアメリカ頼りの構図になって、ドイツの借金を返す、その返したお金でイギリス、フランスがアメリカに借金返すみたいな。で、全部がですね、アメリカの、この、ね、パワーになっていくという、そういう時代でございます。それをですね、ローリング20s と言うんですね。競争と熱狂の1920年代、アメリカはものすごい好景気に沸いてるんですね。うわー、だからアメリカ人でこの華麗なるギャツビーといえばですね、最高に好景気だった、いわゆるですね、日本で言ったらバブルの頃を思い出すと元気が出てくるぜみたいな、そういうですね、バブルを詰め込んだような作品でもあるわけですね。この時代背景も面白いんですよ。禁酒法の時代というのがありまして、皆さんご存知ですか？禁酒法。ね。お酒が法律でアウトだった。ね。だって今だったら薬物とかね、そういうのが禁止でしょ？禁止のものっていっぱいあるでしょ？薬物とか大麻とかね。それと同じような扱いで、お酒、アルコールダメだぞっていう時代があったんですよ。ところがこの禁酒法の影響で何が起きたかというと、お酒がですね、地下組織によって密売され始め、アンダーグラウンドなバーが、流行ってしまうというですね。要するにですね、闇のものになってしまったんですね。でもすごい流行ってんの。だから暗黙の了解でお金持ちたちはそういうアンダーグラウンドのバー行ったり、お酒を手に入れたりして、アルコールを飲むというですね。今だったら、ちゃんと管理された状態でアルコールっていうのは売られているんですけど、そうじゃないというものを生んだりとかですね。また文化でも面白いのがですね、フラッパーというですね、新しい時代の女性っていうものを生んだんですよ。このフラッパーというのは、まずですね、活動的な女性っていうものが OK になった時代。例えば、自動車を運転する女性。今だったら普通ですよね。でもこの頃までのアメリカでは、女性が自動車を運転するだなんてというね。もちろん自動車が普及し始めるっていうのでも、まずさ、お金持ちの貴族のためのものじゃない。そこからお金持ちのさ、男性が運転するもののイメージから男性、そこから女性も運転していいじゃないっていう時代だったりとか、ゴルフね。スポーツを女性がやってもいいじゃないっていう時代。だから、それまでのものすごくね、広いつばの広い帽子で、髪がわーっとくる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 みたいになってるような、そういうものだとですね、車を運転しづらいんですよ。オープンカーとかだったりするんで、バーッ飛んでですね、帽子バーッ飛んで髪バーッなりますから、もうショートとかボブのですね、短いカットで、帽子もですね、非常につばの狭い帽子とかが流行ったりする。そういうですね、新しい女性というものがカルチャーとして出てきたという時代背景です。で、それをギューッと詰め込んでるので、ここに出てくる登場人物はまさにこの1920年代ローリング20sの人々たちが出てきます。
さあ行きましょう。まずはですね、登場人物なんですが、こちら。華麗なるギャツビーなんだから、ギャツビーが主人公なんでしょ。まずギャツビー人名なんですけどね。ギャツビーが主人公ということではないんですよ。もちろん、ザ・メインになるキャラクターなんですが、主人公とされたのはニックというですね。言ったらこうね、見る存在ですね。語り部ですね。ニックというのはですね、証券会社に勤め始めました。そしてニューヨークの郊外少し離れたところにウエストエッグというエリアがあるんですね。そこは新興のお金持ちのお屋敷がどんどんどんとあるようなエリア。でもそこに、大きなお屋敷に挟まれてですね、小さい家を借りることができた、ニックというね、証券会社マンっていうのもこれね、時代なんですよ。要するにアメリカが株でガンガンこう、ウォール街がガンガン伸びていくっていう時期なので、今イケてるジャンルだということですね。証券会社に入ってみたみたいな。そういう感じですね。だからもう今ね、YouTuber になってみたみたいなね。YouTube がガンガンいってる時期だから YouTuber になるみたいな。ね。だから今まさに当たりそうな職業になってるけども、まだ駆け出しの証券マンなんですよ。このニックがね。そのニックがウエストエッグというところに住み始めたんですが、その湾の対岸にはですね、イーストエッグっていうところもあるんですよ。ウエストエッグは新興のお金持ちが多い。イーストエッグというのはむしろ昔ながらのお金持ちが多いっていうエリアだったんですね。そのイーストエッグ、昔ながらのお金持ちに住んでいる友達、ニックの友達がトムってやつがいるんですね。このトムがすごいんですよ。このトムがですね、鉄道王の御曹司。はい。で、もう、とにかくですね、マッチョなんですね。この大学の友達なんですね。エール大学っていうところで友達だったんですけども、もうとにかくですね、スポーツもですね、できて、金持ちでですね、自信満々なんですね。もう、オラオラです。はい、このトム。このトムの家に行くんですね。久しぶりトムとね。おー、来たのか、ニック。お前、ウエストエッグ住んでるらしいな、今。とか言ってね。そうなんだよ。お前が大学時代の夢だった小説家にはなれたのかいや、小説は今諦めてさ、証券会社に入ったんだ。証券会社、今から来てるっていうね。今来てるっていうさ。そういう時代だろう。だから証券会社に入って今頑張ってるんだなって。そうか。でもウエストエッグなんて品のないとこ住んでちゃダメだぞ。やっぱりイーストエッグがベストだからな。まあ俺の家入れよっていうね。ちょっと嫌なやつなんでね。まあ俺の家入れよ。もう豪邸。うわ、すごいね、やっぱり。トムの家はすごいね。鉄道の御曹司すごいね。やっぱアメリカ大陸といえばね、鉄道バーン横断鉄道を作ってボロ儲けというね、そういう状態ですから、その御曹司ですからね、もう名うての金持ちなんですよ。すごいね、トムなんつってね。ああ、いるぞいるぞなんて言ってですね、トムの奥さんがデイジー。これがもうこの物語の核になる人ですね。おい、ニックが来たぞとか言ってですね、ニックが久しぶりなんつったらですね、カーテンがファーってね、風が広いリビングにファーそこのソファーにですね、ゆったりと腰をかけている、そのすごい美貌の女性がデイジーなんです。このデイジーとニックはですね、遠い親戚なんですね。またいとこなんですね。だから、まあ、ね、美人ですけれども、だからもう非常に関係の深い関係ですね。デイジー久しぶりなんつったら、デイジーが、あら、ニックなんて、久しぶりねなんていうわけですね。相変わらず美人だね、デイジーとか言ってね。すごいよ。もう、眩しいぐらいだよ。ともう、そんなこと言って、なんて言ってね。でも、こんなすごいデイジーとですね、ちょっと嫌なやつ、トムっていうのは夫婦なんですね。トムとデイジーが夫婦なんです。そして、ベイカーも来てるのよ。なんていうわけですね。ベイカーパッて見るとですね、ベイカーも、まあ、美人なんですけれども、まあ、キリッとしてるんですね。ツンとした。で、このベイカーっていうのはですね、ベイカーって、あのベイカー有名人なんです、このベイカー。ね。これが、プロゴルファーをやってる女性って設定。そう、まさにフラッパー。ね。新しい時代の女性で、ゴルフで、プロゴルフでチャンピオンになっちゃってるって、見たことあるよ雑誌で見てますスポーツ雑誌で見ましたなんつってね。ニック感動ですみたいなね。いうわけですよ。ね。いや、恐縮ですみたいな。だからもうスポーツのセレブもいるし、超美女がいて、その上でもう鉄道の金持ちがもうブイブイ言わしてるという大邸宅に入ってきたぞって感じなんですね。で、あなたもイーストエッグに住んでるのなんていうことでベイカーが言うわけですね。もうイーストウエストすごい大事になってくるわけですね。
あなたもこの辺りのイーストに住んでるのなんて言うとですね、いや違うんだ。僕はウエストエッグ。ウエストエッグの中ではもちろん大きい家じゃなくて、ちょっとこじんまりとした家なんだけどね。ウエストエッグでございますって言うとですね、あらなんですね、ベーカーが。ウエストエッグ？へえ。でもあそこに面白い人いるよね。ギャツビーは知っている？いきなり名前が出てきます。ギャツビーは知ってるの？って言われてですね、えって言われるんですね。ニック、えって言うとですね、それよりも反応したのがですね、デイジーなんです。え今なんて言った？ギャツビーって言った？ギャツビーってどのギャツビー？なんかデイジーはギャツビーって名前に反応するんですよ。どのギャツビーなんて言ってるんですけどもね、そんな中でね、トムがね、もうくだらねえ話よ、終わりだよ、テラスで食事するぞ、とか言ってですね、テラス行ってですね、カチャカチャカチャ。飯食って、もうね、トムがね、すごくもう最近読んだ本のうんちくを話し出すわけですね。いやー、しかし白人の時代もどこまで続くかわからないんだよ。最近読んだ本ではよ、これから有色人種が少量ばっこしてくる時代が来るらしいんだ。あいつらをとっちめないと白人の未来が脅かされる。そんな本が科学的に証明されてるんですね。その本読んだかニック？いや、僕はまだ読んでないよ。読んだ方がいいぞ。お前、俺によ、頭でも体でも勝てないんだから、ちゃんと本は読めよ。とか嫌なやつなんですね。で、そんな話をつまんないな、とか言いながらですね、こうデイジーとかですね、こうベーカーがですね、ご飯食べながらいるんですけども、そんな中で、ドゥルルルル電話がかかるんですね。電話がかかって、とか言ってね、このトムがですね、不機嫌そうにですね、ちょっと立つんですね。そしたら執事がですね、ボソボソボソって言ったら、ああ、とか言ってですね、電話に立つんですね。それをですね、デイジーがすごい忌々しそうに見てるんですね。なんだろうってね。誰からの電話だろうとニックは挙取るわけですよ。なんだこの雰囲気ね。そしたらデイジーが立ってですね、私もちょっと失礼とか言ってですね、このトムの電話を聞きに行こうとするんですね。そしたらベイカーが、あらなんつってですね、あらじゃないですよとか言って、そうだそうだ、ベイカーさん、さっき言ってたギャツビーっていうのが、まさに僕の家の隣の大豪邸の人なんですよって言った時にですね、ベイカーが、ちょっと待って、静かにして、今いいところだから。いいところって何ですか？聞いてんのよ、ないのよ。なんで内容聞くんですか？トムはね、ニューヨークにね、女がいるのよ。つまり、トムの不倫相手から電話かかってきたっていう話なんですね。それが半づいてるからデイジーはそれの内容を聞きに行ってやるっていうことなんですね。だいぶトムがオラオラしております。ね。そんな中ですね、ベイカーが、でもさ、こんな夕食時に自分から電話かけてくる不倫相手ってやばくない？とかって言うわけですね。そうだね。とか言ったら飯食うわけですね。すごい世界だ。ね。なるわけです。上流階級のすごい世界。ね。そんな中で、トムとデイジーが不機嫌そうに戻ってくるわけですね。たくやーとか言って。なんだっけ？何の話の続きだっけ？とか言って飯食うわけですね。このトムの不倫っていうのがやっぱね、引いてくるんですね。そんな中ですね、トムがですね、ちょっと席を離れてる時にですね、デイジーのことが心配ですよね。不倫されてるからね。デイジーとちょっと二人になった時にですね、デイジー、そうだそうだ、ね、なんかポジティブな話しようと思って、デイジー、お子さんは元気？娘がいるんですね。小さい娘がいる。ね。娘さん元気？って言ったらですね、あら、娘みたいな。デイジーが言うわけですね。うん、元気元気。でもね、って言ってですね、愚痴が始まるんですね。あの子を産んだ時もね、旦那トム、連絡つかなかったのよ。要するに、その時も不倫してたんじゃないかっていうね。出産の時にも、産んだ時にも不倫してたってことをずっと恨んでるわけですよ。ね。あの時もね、連絡つかなかったの。あいつ。それで私、生まれた後にね、看護師さんに聞いたの。性別を聞いたの。今みたいにね、多分エコーとかね、性別がわかるっていうことじゃないんでしょう。生まれてからってことなんでしょうね。性別聞いたのよ。そしたら女の子だって言うから私、神様に祈ったわ。おバカに育つようにって。バカに育ちますようにって祈ったの。どうして？だってそうでしょ？女の子って美人でバカの方が幸せになりやすいじゃない。幸せじゃなさそうっていうね、状態が続きます。そんな中で、トムがですね、もう飯も終わったからよ、ちょっと、ニック、お前、一緒に外出ようぜ、と言ってですね、外出ようとね、出かけようって言うんですね。
出かけんの今から。おい、行くぞ。じゃあ行ってくるわ。と言ってですね、トムとニックでですね、電車に乗るんですね。ガタンガタンガタン。どこ行くんだろう、トムとか言ったらですね、よし、ここで降りるぞとかって急に飛び降りるんですね。バーンと。ここでここでここ、灰の谷だよ。灰の谷っていうのがあるんですね。この高級住宅街とニューヨークの、その非常に派手なですね、中心街の間にあるエリアで、実はですね、非常に貧しい人たちが住んでるエリア、それが灰の谷って呼ばれてたんですね。もう本当にね、その石炭とかの、その灰がですね、ものすごいあってですね、もうボロボロなんですよ。ね。で、そこにはですね、巨大なですね、不穏な看板が立ってるんですね。昔の眼科の看板らしくて、目が2つドーンって書いてあるですね、看板がですね、その、おどろおどろしい灰の谷のですね、モニュメントになっていまして、放置された眼科の看板ね、それがですね、神の目なんていうあだ名で呼ばれてる不気味なエリアなんですね。ここ灰の谷だよ、トムとか言って、いいからついてこいよ、とか言ってですね、行くんですね。何しに行くの？今から俺の彼女に会わせてやるって言うんですね。不倫相手のとこ連れて行くって言うんですよ。もうオラオラでございますね。それが自動車修理工場だったんですね。で、自動車修理工場のところにですね、ジョージっていうですね、修理工がいるんですね。ああ、トムさん、お久しぶりです。と言って、おい、元気やってると言って、はい。言ってた車、いつお譲りいただけますか？車をなんか売るっていう契約の話が進んでるみたいな。あれ今書類書いてるからよ。もうちょい待ってくれ。だいぶ時間かかっちゃってますね。時間かかっちゃってますねとか言う？そんなんだったら他売るよ。強気なんですね。そういう意味じゃないですよ。やめてくださいよ、トムさん。もうペコペコしてるんですね。もう油まみれてね。もう大変なんですよ、もうお金持ちとね、もうこっちはもうお金ないですから、もうペコペコしちゃって、へとか言ったらですね、上からですね、ジョージの奥さんが出てくるんですね。これマートルっていう女の人なんですね。決してすごいね、もうこれデイジーほどの美人っていうことじゃないんですけども、やたらとグラマラスなんですね。で、露出度の高い服着てるんですね。カツンカツンカツン降りてきてですね、あらーとか言って、トムさん、来てたのとか言ってですね、浮気してんのがこれマートルなんですね。ジョージかわいそうですね。何してんのジョージ。トムさん来てるんだからお茶ぐらい入れなさいよとか言ってですね。あ、わかったよマートルとか言って。今ちょっとお茶入れてきますんでとか言って。向こう行ってる間にですね、このマートルがですね、こう、ねっとり近づいてくるんですね。トムさんとか言って。この後、会いたいですとか言ってですね、トムが、うわー、そうだろうなと。この後どこ駅来いよとかですね、そうねとか言って、お茶はダージリンでいいですかとかですね、ジョージが、かわいそうですね。ジョージが、お茶はダージリンでいいですか何でもいいわよとか言われてですね、もうひどいんですね。このマートルはもう一切ジョージに愛想つかしてるんですよ。で、お金持ちのトム、ね。トムにですね、いろいろですね、プレゼントされる方が嬉しいし刺激的なんですね。なんとかしときなさいよとか言ってですね、その後ですね、じゃあ後でな、とか言ってですね、このトムとニックはですね、また移動するんですね。また移動すんの？何だったの？なんで俺にこれ見せんの？とか言ったら、いいからついてこいよ、一緒に遊ぼうぜ。とですね。そしたら電車に乗ったらですね、マートルもついてくるんですね。間に合ったとか言って、トムーとか言ってるわけですね。おいとか言ってね、おいとか言ってね。大丈夫なんですか？さっきのジョージさんは大丈夫なんですか？ニックなんですね。大丈夫よ。妹のアパートに行くだけって言ってあるから大丈夫とかですね。なんで俺にこれを見せるんだよとか言いながらですね。3人でファーニューヨークのですね、このトムがですね、このマートルのですね、ために借りてる部屋があるんですね。そこまで行くんですね。そこでですね、マートルと、トムがですね、いい感じでこう、愛を育んでるのをですね、隣の部屋で待たされるニックっていうね、なんなんだこの時間ってですね。俺も帰りますからとか言ってね。帰ろうとしたらですね、ガチャって開いてですね、妹が入ってくるんですね。あらーとか言ってね。何お姉ちゃんの友達の人来てるって言ったけど、あなたとか言ってね、なんですかみんな入ってとかってパリピが入ってきたですね。わーパーティーしましょうよとか言って、もうローリング20ですからね、もうイケイケなんですよ。みんなでパーティー何硬い顔してんのやだーとか言ってですね、そしたらですね、ガチャってマートルが出てきて、あらーとか言ってね、妹とね、わー喋ってですね、そうなんよとかですね、で汗だくのトムも出てきてですね、おーとか言って、パーティー始めようぜとか言ってですね、それで、おいニックお前はな、お前学生の頃からよ、
観客ばっかりじゃダメなんだよ。フットボールだってポロだってそうだろ。観客のままでいていいのか、ウェネック。おめえもプレイヤーになるんだよ。パーティーが始まるぜって言ってね、どんちゃん騒ぎですね。お前マートルの妹とよろしくやってくれりゃいいからよとか言ってですね、もうむちゃくちゃなんですよ。なんだよとか言って。そんな、俺帰りたいんだよとか、もうそんなこと言わないでよとかですね、お酒飲まされてグーなって、その日僕は人生で2番目に酔ったとか言って、結局酔っちゃうっていうね。で、ブワーなってですね、パーティーとかやってる時にですね、その妹からですね、話聞くんですね。ねえ、あなたどこ住んでるの？あなたもお金持ちとか言って、いや違うんだよ。僕はね、まあ一応お金持ちも住んでるエリアなんだけど、ウエストエッグに住んでるんだ。まあでも、そう大きい家じゃないよ。ウエストエッグビーンなってですね、また同じような反応になるわけですね。そのマートルの妹が言うんですよ。ウエストエッグといえば、じゃああの人知ってる？ギャツビー。ギャツビーは知ってる？いや、隣に住んでる。ギャツビーはね、最近引っ越したんだっけ？わかんないか。毎晩のようにとんでもない豪華なパーティーをしてるの。私行ったことあるのよ。そりゃもうすごいパーティーだったから、とんでもないセレブから何からうわー来てどんちゃん騒ぎよ。すごいの、お城みたいなところでどんちゃん騒ぎのパーティーしてるのよ。私一回だけ行ったことあるの。噂ではね、ギャツビーって、なんかドイツの皇帝の何からしいわよ。何か。ドイツの皇帝の何か。すごいね。すごいね。すごいのよ。楽しみよね。あなたももしかしたら誘われるかもしれない。行っちゃったらいいのよ。怖いよとか言ってる間にですね、わーどんちゃんとか言ってね。そしたらですね、向こうでですね、トムとですね、マートルが血は喧嘩してるんですね。何よあんたとか言って、うるさいお前はとかバーンとか言って、地獄絵図だ。でもなんだかすごい。ニューヨーク。こういう時代が始まります。はい。そんな中、ギャツビーっていうのがですね、ずっと気になってたわけですね。ベイカーにも言われた。あなたギャツビーは知ってるの？ね、マートルの妹にも言われた。あなたギャツビーは知ってる？とにかくすごいんだから。これがあるわけですね。そんな中ですね、ギャツビーって思いながら家に帰るわけですよ。隣のもうお城みたいなでっかい家。ね、中は見えないぐらいでっかい家。その隣の小さいこじんまりとした可愛い家に帰ろうかなと思って帰った時ですね、ふっと気づいたらですね、湾があるわけですね。イーストエッグとウエストエッグは湾を隔てて向こうに見えるんですね。はい。その湾のですね、桟橋がかかってるんですよ。ね。ササーン。小さい家に帰ろうと思って桟橋をパッと見たらですね、そこに後ろ姿のジェントルマンが立ってるんですね。顔は見えない。しかし後ろ姿だけが見えている。桟橋の向こう岸のイーストエッグの方の明かりに照らされて、緑色の明かりに照らされて、背中姿だけが見える。誰かはわからないが、なんだか直感的に彼がギャッツビーなんじゃないかという気だけがしていた。桟橋の端っこに立って、先頭に立って、向こうの緑の明かりを見ている男。それがなんだか気になった。そのギャッツビーとおぼしき男は、その緑の光に向かってスッと手を伸ばした。何をやっているんだろう。もしかして彼がギャツビーなのかもしれない。そんな風に思って家に帰ったらですね、なんとギャツビーからパーティーの招待状が届いたんですね。明日夜何時、パーティーへお越しください。ギャツビー。来たー！招待状来るんだ。隣だから、お隣さんだから、こんなちっちゃい家の証券マンで駆け出しですけども、証券もほとんど売れてません。この無能野郎がなんて会社で言われておりますけども、行っていいんですか？行きましょうというところですね。行くんですね。と思ってですね。そしたらですね、もうとにかく、もう呼ばれてんだか呼ばれてないんだか、とにかくね、もうアメリカ中のやつが来てんじゃないかっていうぐらい、もうパリピたちがですね、車が来るんですね。わーってやってね、ギャッツビーのとこ聞いてやるぜとか、わーなんだよこれ。なんだよ。すっごい。でも招待状ありますから、つまみ出さないでください。招待状ありますからとかってね。でも招待状見せてもですね、別に仕方されるんですね。もう誰でも入れみたいなね。門番が全然機能してないんですよ。いいから入ってとかですね。で、ギャッツビーさんからとかですね、分かったから入れとかですね、もうみんなでわーなんてですね、もう入り口のエントランスからですね、もうゾロゾロになってもうぎゅうぎゅうでですね、何これゾロゾロ向こうの門ガッ
シャーン開いたらですね、もう中はもう眩しいぐらいの光が、ブワッ、なんだなんで、これ白？何これ？向こうにはですね、もうすごい露出度の高いですね、お姉さんたちがものすごい羽をつけて踊ってるんですね。うわー、なんですかこれは。もう飲まれるニックね。これがギャツビーのパーティーかしたですね、もうみんなが噂してるんですよ。わーとか言ってね、おいとか言って、やっぱさ、最高だな、ギャツビーのパーティーはとか言って、ギャツビーのパーティー、最高、とか言ったらですね、あらーとか言われてですね、ベーカーが現れるんですね。来てたのねとか言われて、ベーカー、すごいね。来たことあるの？まあそんなに回数多くないけど、やっぱ来てると思った。お隣さんだもんね。とかって、そうなんだよ。なんだかすごいね。とりあえずそこに座ろうよ。とか座りましょう。とかってね。なんかもうさ、場違いな感じだよ。何あれ？あれ映画スターじゃない？俺見たことあるわ。あの女優さん、映画スターじゃない？あれミュージシャンじゃない？ちょっと待って、すごくない？なんかお金持ちそうな、なんか紳士と、もうなんか美女とすごいよ、なんか。そうね。とかってね。そしたらですね、いろんな人が話しかけてくるんですね。いや、俺知ってるかよ、噂でとかですね。ギャツビーっていうのは、すごい、過去に人を殺したことがあるらしいですね。とかですね。やっぱり貴族の末裔らしいぜとかですね。いや、ビジネスもやべえビジネスやってんだとか、いろんな噂が聞かれるんですね。何？貴族なの？やばいビジネスやってんの？人殺してんの？何なの？人殺してるっていう噂は穏やかじゃないわねとか言って、デイジーじゃない、ベイカーが言ってるんですけどね。プロゴルファーのベイカーですね。はい、言ってるんですけど、何なんだよとか言いながらですね。でも、いかにもですね、自分だけがですね、ちょっとそんなに金持ち風じゃないんでですね、ベイカーぐらいのですね、有名人とですね、一緒に座ってるとですね、他の男がね、やっかむんですね。なんだこれ、このチンキな男、おい、ベイカー、こんなやつとさ、つるんでる場合じゃん、俺と踊ろうぜ、とかってもう連れてかれちゃうんですね。そりゃそうだよね。そりゃそうだよ。それは分かってるよ。わきまえてるよ。ニックです。ありがとうございます。いやー、参ったなー。間違いなとこ来ちゃったよ、ほんと。ずっとドリンク持ってるけど、一口も手つけられてないよ。なんか怖くて。とか言ってですね、ずっと歩いてたんですね。そしたら、こう、声をかけられるんですよ。もう、わー、もうって居場所ないなーってやったら声かけられてですね。君は、第一次世界大戦、ね、さっきの大戦の時に、第一師団にいた人じゃないって言われて、ああとかって、どっからの声だろうと思いながら、いや、はい、いましたけど、とかね。その頃でですね、みんなが、花火が上がるぞとか言って、わーとか盛り上がってるんですね。とか、もちろん向こうも気になる。花火が上がるのかななんて気になるんだけど、こっちの声でですね、君、第一師団にいたよねって。あ、確かに戦争行ってました。それがトラウマなんです。正直ね。そんなに悪いところの出じゃないんですよ。だけど戦争に行って帰ってきて命ってなんだろうとかね、へこんじゃってちょっとトラウマでね、なんか自分の意味とかいろいろ考えてました。その時のことを言われたから、戦争では第一師団でした。とかって。僕第一師団の、どこどこにいたんで、もしかしたら合ってるかもしれませんね。そうですか。でもこのパーティーすごいですよね。なんか、招待状もらったんですけど、なんかなくても来れたみたいな。でもギャツビーさんって本当にどんな人なんでしょうねって言った時にですね、申し遅れましたってですね、後ろから声が聞こえるんですね。っつって、振り返るんですね。そしたらですね、申し遅れました。私がギャツビーです。その瞬間花火がバーンバーンバーン、ニックがギャッすごいですよ。もうただの醜悪な大富豪かと思ったら、ものすごく二枚目のジェントルマンがこうやってお酒を持ちながらですね、にっこり微笑むんですね。申し遅れました。私がギャツビーです。バーン、花火ドーン、全員がうわー、これが僕とギャツビーと出会った夏の話の始まりだ。こういう話なんですね。はい。そこからですね、ギャツビーがですね、そうか、いろいろごめんね、こんなうるさいパーティーでね、楽しんでってね、とか言って。はい。ニックって言います。はい。いや、すごいな、とか言ったらですね、これデイジーじゃないですよ。ベイカーが言ってくるんですね。あら、ニックどうしたのとか言ってですね。いや、今さ、あれとか言ってですね。今ギャッツビーがいたんだよとか言って。あら、そうとか言ってですね。そしたら執事がスーッと寄ってきてですね、ベイカーに耳打ちするんですね。ベイカー様。ギャツビー様がお話があるとのことで、ニックが、直でってね、そのベイカーもびっくりして、私にって言って、はい。1対1で話がしたいということで、あら、そう。こちらへどうぞ。
ベイカー連れてくるんですよ。へえ、なんかすごいきつく展開になってるけども、とか言いながらですね、そこからですね、パーティーをですね、楽しんでですね、うわ、ヘトヘトだーとかってね。で、終わりに帰ろうと思ったら、ベイカーがですね、通り過ぎるんですね。あら、まだいたのね、ニック。私もう帰るけども、とかね。あ、ギャツビーどうだった？ギャツビーとのお話どうだった？ものすごいこと分かったから。ギャツビーものすごいこと分かったから。いや、でも今は喋れないけど、また今度ブーンそうなんだ。また今度そこから、私は、なぜか、ギャツビーに気に入られるんですね。ギャツビーに、こう、隣だね、なんつって、こう、窓からご挨拶されてですね、おいでよ、とか言ってね、プライベートビーチを一緒に使わせてもらったりですね、一緒にご飯食べようぜ、とか食べさせて、なぜかわからないけど、ニックにものすごくアプローチかけてくるんですね、これギャツビーが。なんで僕なんかと仲良くしてくれるんだろう、このギャツビーが。すごいなぁ。そうだ、ある日ですね、ギャツビーが言うんですね。ちょっと、車に乗ってニューヨークでも行こうぜ。店に、紹介したい店があるからさ。面白い店だぜ。行ってみよう。って言ってですね。とかですね。車に乗るんですね。もうそれがですね、車もすごいんです。デューセンバーグというですね、その当時の大富豪しか乗れない超高級車。うわ、デューセンバーグだ。しかも、真っ黄色なんです。黄色い。目立ちますね。これですか？これだよ。まあ乗ってよ。面白いでしょ？いや、すごい。初めて乗りますよ、デューセンバーグ。今で言うと、なんでしょうね。ランボルギーニみたいな感じですかね。街をね、ビューン行くオレンジ色のランボルギーニ見た時にね、とんでもねえ金持ち通ったなっていう時ありますよね。はい。そのオレンジ色のランボルギーニぐらいの感じだと思います。はい。黄色のデューセンバーグに乗りなよ。すごいな。ブーン。飛ばすね。飛ばしながらですね、君に僕のことをちょっと説明しておきたいんだよね。とか言ってですね。なんかいろんな噂聞いてるだろ？確かに聞いてる。ね。人殺しだとか皇帝がどうこうとかね。うん。でも、本当は怪しい噂ばっかりじゃなくて、ちゃんと僕の口から君には自分のことを説明しておきたい。いや、聞きたいです。ギャツビー聞きたいです。ね。僕はね、中西部、アメリカ中西部ね。カリフォルニアの方ね。中西部の金持ちの子供なんだ。遺産を継いで、順風満帆にやってきた。世界も見てきたし、その上で、オックスフォードを出てる。オックスフォードしたらイギリスの、もうトップオブトップの大学ですよね。だから、アメリカ中西部カリフォルニアあたりのお金持ちで、オックスフォード卒なんだ。すごいね。一番アメリカンセレブじゃん。すごいね、やっぱり。ね。そうなんだ。つって。で、戦争の時はね、一緒に舞台に出てたって言うだろうって。言ってたね。なんか、そうだ。そこで、戦争でも、功績を上げて、これ、見てごらん。つって。勲章だ。勲章もらってんの。すごい。いろんな連合国から勲章ももらったよ。とかね。ギャツビー少佐の大いなる武勲を称える。すごいね。これがオックスフォードの時の写真。すっごい、オックスフォードの時の写真だ。オックスフォードだもんね、これ。すっごいな。思いながらも、ほんのりですね。なんでこんなにメダルとか写真を見せてくるのかな？なんだか、もしかしたら嘘なのかもしれない。それがほんのり感じられて、ドキッとするわけですね、ニックは。なんでこんなに自分の経歴をしっかり見せてくるんだろう。ニューヨーク行くわけですね。で、ニューヨーク行ったらですね、お店、普通のお店かなと思って入ったらですね、ゴソゴソゴソって裏で言ったらですね、隠しドアがギーって開いてですね、どうぞって言われてですね、そこが地下に繋がるんですね。隠しバーですよ。禁酒法時代の。ここは俺が馴染みのバーなんだ。つって。もう地下ではですね、ものすごいダンスが行われてるんですよ。うわー、ダンス。うわ、すごい。なんか激しい。クラブみたいな感じですね。うわ、なんだこれとかって。もうみんなが酒飲んで、うわーとですね、いろんな金持ちがいると、うわ、やっぱすごいね。会員制バーすごいね。とかってね。そしたらですね、ものすごい迫力のある老紳士のですね、テーブルの隣につくんですね。どうも、とか言って、ギャズビー、久しぶりじゃないか、とか言ってね。いや、彼はね、最近友達になったニックなんだ。ニック、そうか。ニック、君は仕事を紹介してほしいのかな？いや、違うんだ。ニックはそういう相手じゃない。ただの友達だから、その話はまた後でしよう。そうか。間違いで悪かったね。なんか仕事紹介したりいろいろやってるっぽいですね。はい。そんな中でですね、ちょっとトイレ行ってくるよとか言ってですね、立ったんですね、ギャツビー。ね。で、この紳士とですね、ニックだけなんですね。ギャツビーさんって古いんですか？長いんですか？みたいな。
やつとは、軍の頃からかな。長い付き合いになるよ。はい。すごい迫力だ。このネクタイのピン何かわかる？ネクタイピンですか？何ですか？白いでかい塊でネクタイピンにしてるけど、何ですか？これね、人間の奥歯。すごいですね。なんかよくわかんないけど、すごいですね。汗がダラダラ垂れてきて。なんだかわからないけど、肩着じゃなさそうっていう雰囲気がしてるんですね。はい。そしたらですね、ギャツビーが戻ってくるんですね。ところで、そうこうしてるとですね、トムもですね、この会員制バーの会員だったんですね。トムが来るんですね。おい、あれニック、何してんだっていうわけですね。トム、こんなところで。いや、今さ、実はこの方に紹介していただいてって言ってですね、ギャツビーが立ち上がってですね、どうも、ギャツビーですって言ってですね、そうなの。へえ、言いながらですね。でさ、ニック珍しくねえか、こういうとこ来んのとかって話してる間に、いや、でも、ギャツビーさん、ギャツビーさんが、ギャツビー、握手したらいなくなってるんですね。なんかトムを見て、変な顔した後でいなくなっちゃった。ギャツビーどうしたんだろうということがあります。そんな中ですね、そのギャツビーの正体って何なんだろうなと思いながら、呼び出しくるんですね、ベイカーから。ね、パーティーの夜に、私ギャツビーについて分かったのよーなんてバーって眠くなったベイカーからですね、呼び出しくるの。ねえねえ、ニック、ちょっと話あるから来てとかです。とか言ってですね、ホテルのカフェとかですね、何と何の話？ギャツビーの話よ。分かったのよ。いい？ギャツビーの話。聞きたい。ギャツビーの話聞きたい。うるさい。声でかい。ギャツビーの、でかい。ちょっと静かにして。ね。ギャツビーね。私どっかで会ったことあるなって思ったの。で、思い出したのよ。戦争の時。あの時の将校で会ってたことがあるの。若手の将校たちを集めたパーティーがあって、その時に軍服着てたの、彼。で、その時、なんで覚えてるかって、その軍服着てたギャツビーとデイジー付き合ってたのよ。そうなの？そうよ。私ね、その頃まだゴルフも始めてなくて、デイジーすっごい憧れてたの。デイジーはね、もう社交界でも友達の間でも本当に一番の美人だ。最高に憧れるクールなガールだって言ってね。私みんなね、憧れてたからずっとデイジー見てたの。そのデイジーとよく喋ってるなっていうイケメンがギャッツビーなのよ。思い出したわ。付き合ってたの？でもさ、友とさ、結婚してるね。どういうこと？そこよ。だから、そこからギャツビーは戦争に行っちゃうわけ。まあもちろんそんなのよくあるじゃない。兵隊さんと恋をするけど、戦争行っていつ帰ってくるか分かんないって。で、戦争が終わったのよ。終わったのに待ってたの、デイジーは。だけどね、ギャツビーがなぜか、そこから何年も音沙汰がなかったのよ。それで待ちくたびれたデイジーが、捕まえられちゃったわけよ。大富豪トムにね。そういうことだったんですね。待ちきれなかったんだ。でもね、多分、ギャツビーからの手紙だったんだろうな。なんすか？結婚式の日よ。もうトムとの結婚式ってすっごいもう豪華で、もう鉄道の結婚式どうなるのなんてみんな注目浴びてたその当日にね、私ね、花嫁パーッと見に行ったのよ。ね。その時はデイジーと仲良くなったから、デイジーなんて見に行ったらね、もう飲んだくれてんのよ。結婚式当日よ。飲んだくれちゃって、もう私嫌だーなんて泣いてんの。で、手紙握りしめてんのよ。で、私結婚したぐらい気が変わったって言って言うわけ。ね。で、もらいもんのこのネックレスも返してなんて大騒ぎしてるもんなんだから、落ち着いてってみんなで慰めて、なだめてなんとか持ってったわけ。でも手紙、今思えば、もしかしたらギャッツビーから来てた手紙なのかもしれない。タイミング最悪ですね。そうだったんだ。じゃあ、ギャッツビー間に合わなかったってことですか？そうなのよ。へえ。何なんすか？そこからなの。でもなんかすごい偶然ですよね。
なんかそれを知ってるベーカーさんと、で僕もデイジーのいとこですから、でトムの友達でね、あんなパーティーでの偶然会って、偶然じゃなかったの。どういうことですか？ギャツビーはデイジーに会うためにあんだけの人集めてたのよ。デイジーのことを忘れられなくて、デイジーにもう一回会いたいから、デイジー来い、デイジー来いって言って、ものすごい数の人集めてたの。そんなことあります？あるのよ。で、どうすればいいんですか？だから私言ったのよ。ニューヨークでちょっとお茶会でもセッティングしましょうかって、デイジーにそんなに会いたいんだったら、ニューヨークでお茶会でもセッティングしましょうかって言ったら、ギャッツビーが嫌だって言うのよ。なんでですか？そんな大事にはしたくないんだって。ね。だから、あなたなのよ。俺ですか？なんで？あなたの家にデイジーを呼ぶって言って、呼んだところにギャッツビー来てるっていう、そういうのにしたいらしいの。なんかサプライズ的なそういう感じで。怪しまれたくないし、ね、密会みたいにしたくないし、でもお隣でしょ？ギャツビー行きやすいでしょ？あなた親戚でしょ？デイジー来やすいでしょ？一人で呼んでも大丈夫でしょ？そういうパートナーとしてあなたを選んだのよ。だからプライベートビーチとかすっげえ使わせてくれてたんだ。そうなんだ。へえ、ちょっとでもまあ、いやなんかいいんですかね。そうなんかデイジーって人妻ですけど、それをなんかその親戚の人妻に対してなんかそういう斡旋大丈夫ですかみたいな。いやでもわかんない、別にそんな悪いなんかすごいなんかあれっていうことでもないから、そんな言うんだったら合わせてあげたらいいんじゃないですかねって言って合わせるようにするんですね。でギャツビーさん明日で大丈夫ですか？うちこんな狭いですけどって。明日 OK。 わかりました、ありがとう。とにかくニックありがとう、ありがとうね。ごめんね、こんなこと言って失礼かもしれないけど、ニックは今証券会社に勤めてるって言ってたよね。はい。給料的に今すごい高いわけじゃないよね。まあ駆け出しなんで。どうだろう、変に受け取らないでほしいんだけど、僕はいろいろサイドビジネスをやってるから、君の方になんだろう、すごい言ってることわかる？お金の方をなんかああしたりこうしたりとかいう、そういうことで OK。 いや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 、違うから違うから、そういうことじゃないよ。そういうことじゃない。ごめん、なんかお金が欲しいとかそういうことじゃなくて、単純にギャツビー君と友達だと思ってるから、もうギャツビーって呼ばせてもらうね。君の友達だと思ってるし、その気持ちもピュアなもんだって思ってるからさ、ちょっとセッティングしたいだけ。本当ありがとう。OK、 準備するって言ってですね、その翌日までの間にですね、ものすごい数のですね、業者を呼んでですね、そのニックの部屋を芝刈りでバーかけてですね、すごい綺麗なガーデンにして、とんでもない花持ってきてですね、ニックの部屋花だらけにするんですね。うわ、ちょっとなんか僕ん家じゃないみたいですけども、とか言って、少ないかな、少ないかな、わかんないけど、もう花だらけだけども、もう準備万端だと思うよ。すごいね。そろそろだね。4時だから、もうちょっとだ。準備は万端だな。花は OK、これは OK。ね。ちょっと外、雨降っちゃってるけど、あいにく。まだかな。4時でしょ。もう5分前だよ。落ち着かないんですね。もうギャツビー落ち着かないんですね。もうドッキドキして落ち着かないですね。5分前だ。ダメだ。遅すぎる。やっぱりやめとこう。やっぱりやめとこうって、もう来るよ。絶対もう来るよ。いや、やめとこう。いや、帰りたい。帰ろうかな。どうしよう。いや、どうしようじゃない。もう来るってば、ブーン来るわけですね。デイジーが来るんですね。じゃあ僕迎えに行ってくるから、タタタタタタね。デイジーとか言ってね、ブーン、バタン。あいにくの天気だけど、ごめんねとか、デイジーが綺麗な服着てくるんですね。何よ、わざわざ、一人で来てちょうだいってどういうこと？私に恋でもしてんの？もう勘弁してよ、とか言ってね。なんかすっごい庭綺麗になってるじゃない。すごい綺麗。もう、何なのこれ。何のお祝いとか言ってですね。デイジー、いいから。何でもないから。とにかく上がってちょうだいって言ってですね。こっちなんだっつって入って。そこの廊下曲がって部屋の中見てみて。花に囲まれたギャツビーがいるから見てみてって思うわけですね。パッて言ったらですね、わーって言うわけですね。
デイジーがわーって言って、すごいお花。お花？ギャツビーのリアクションはと思ってですね、パッて言ったらですね、ギャツビーいないんですよ。あれとか言ってですね、どうしたのと。すごいお花だけども。いや、お花だけどもじゃなくて、あれおかしいな。おかしいなって何言ってんのとですね、ギャツビーどっか消えてるんですね。どこって、外雨なのにと言ったらですね、玄関の方にもう一回戻ったらですね、ずぶ濡れのギャツビーが外にいるんですね。ブルブル震えながら、緊張するって言ってですね、緊張する。緊張するんじゃないよ。デイジーがですね、こうギャツビーとですね、つながるようになってきたわけですよ。そんな中、ね、デイジーがパーティーに行く。ギャツビーとのパーティーに行く。ギャツビー、俺も行くぞ。言って行くわけですね。トムが来るんですね。なんだこのパーティーは。